こんばんは。こんばんは。やっほー、中村舞です。お疲れありがとうございます。あ、すごい唇みたいなあり、あ、すごい口紅もありがとう。ハートもありがとう。こんばんは皆さん、中村舞。うわすごい、なにこれすごい、なんかエフェクトみたいなのついてきたんだけど、口紅エフェクトみたいな。ありがとう、すごい。こんばんは、すごいラブ、ありがとう。今日はキスの日、あ、5月なんかあれだよね、なんか前調べたことあるわ。なんだっけ、初めて日本の映画でキスシーンが導入されたったらいいんだな、なんかあった日みたいな感じ。あれ違ったっけ、そんな感じじゃなかったっけ。なんかそんな感じだった気がするんだけど、だからそう、今日が。ありがとうございます。なんか○○の日で、なんかそうよくあるじゃないですか、やっぱ意識するから。ハートリップありがとう。で、生誕祭の日外れたって人がね、マジで本当に生誕祭みんなどうでしたか。当たったよ、外れたんやが、ダメでした。落選しました。当たった、外れた、外れた人いる。ありがとう、口紅初めて公園で見る。本当？泣いていいか。それは泣こう、泣くしかない。当たりました。あ、なんかね、そう、外れたって声もちらほら。まだトレードがあるよねえ、みんな来てほしい。席解放させようや、なんかじゃあどっかの席。ありがとうございます、うん、席解放できん、なんかあるよね、そういう機材解放席とか、そういうのってなんかコンサートとかであるけど。トレードに、でもありがとう皆さん、行くぞってなってくれてありがとう、ありがとうです、ありがとう。ありがとうございます。舞台狭くして詰めるってどういうことステージにもみんなが来るってこと、どういうことやどういうことや。ありがとうございます。配信ももちろんありますよ、 DMM
そう。ブルーライブ広い？なんかブルーライブはなんかね、2階席っていうわけじゃないんですけど、ちょっとなんかあれ2階席なんかな、正式にはちょっとよくわからないんだけど、奥行きも割とある感じがする。ちょっと一番後ろのらへんがちょっと高い、うん高いとこがある、席が。すごいテレビの音がちょっとめっちゃ入ってる。大丈夫かな。ありがとうございます。配信でしか見れないよって人もちゃんとカメラが見するね。私カメラね、いつもなんかあまりガン見してないって言われるんですけど、カメラ抜かれてるの分かる？なんかセンターなんか上下にカメラがあってさ、こさクロスで抜いてる時は結構むずいなって思う時がある。でも真正面から抜かれてたら分かる。そうランプつく。もうたまにこうなんかこう顔を斜めこうこっち側から抜かれてるみたいな画角、あれはなんか反対側のカメラからこうクロスして抜かれてたりするから。もうそう、生誕祭おしかめになるかな。カメラ何個？3個かな。ちょっと実感湧いてきた。キヤーキヤーありがとう。緊張するよ。あのね、ちょっと明日ね、一日お仕事があってさ、多分夜配信できなくってさ、今のところ。そうでさ、朝もめっちゃ早いのだからもうやるとしたら5時台なんだけど、でももうできなかったらやらないと思うって言っとくそうい。やちょっとね、みんなでも朝通知もし行ったら嫌だよって人はオフしといてやるかもだから、わかんない、無理だって思ったらちょっとやめるかもしれないけど、5時台って朝、そうですよ、そうなんですよ、帰ってくるのが遅い明日は。
早起き慣れてます。え、待って、この時間に配信見てて早起き、え、もうなんかどういうことなんですかどういうことなんですか、ショートスリーパーじゃない、チケットもうもらえない。え、そうなんよね、私はそう、この後すぐ寝る、もうお風呂も入ってもう寝れる。髪伸びた、前髪ちょっとお姉ちゃんに切ってもらいたい。ん、私の前髪はこれからお姉ちゃんに切ってもらうことにしたんですよなんかお姉ちゃんが前髪切るのうまくって、でちょっとさっき切ってもらおうかなと思ったんですけど、もううとうとして寝てたよお姉ちゃん。だからそう、お姉ちゃんが前髪切ってくれます。え、うまいんですよ。でも私がうまいって言う前からお姉ちゃんがもう私は前髪を切るのがうまいって自負してて、本当にそうで、そうで切ってもらったんですけど本当にうまかったんですよ。だからもうこれから姉貴にカットしてもらおう。美容院だ、美容師さんじゃないんですけどね本当ありがとうございます。ね、聞いて、今日もね今日もあのチーカーのポーチのガチャガチャ回したの、前回、ま、回してかぶったんですよ、めっちゃ。で今日もう帰りに寄って帰ろうと思って、もう帰り道に寄って帰るのがなんか毎日ガチャガチャをこう寄って帰るのがあれになってて、そう日課みたいになってて、帰りに寄って帰るかーみたいな感じで寄ったんですよ。そしたらまあ何個かあって、その帰り道にいっぱいで何個か寄るんですけど、あれないなないなって探してて、であったと思って、あって、そこのガチャガチャ見たら、そこのガチャガチャになんか、なんか大人気のため一家族3回までとしてますみたいな感じの張り紙が貼ってあったんですよ。でえー、と思って、え、3回まで、じゃあこれ3回でお目当て出んかったらやばいなと思って、そう回数制限があったんですよ。でもう回してそしたらまたかぶったんですよ。で8割ちゃんとちいかわちゃんとあの栗まんじゅう先輩が出てさ、また同じやつが、もうめっちゃ持ってるやつがまた同じのも3個とも持ってる、そう出て 3個出て、私もうこれで、ま、回せないじゃないですか、もうもどかしくて、でもうこれは待っとこうと思って、このちいかわのガチャガチャを回す人を待とうと思って、待つ人に、ま、待って、でその来た人に声をかけようと思ったんですよ。で私はもうずっとこうやってちいかわのそのガチャガチャの前でずっと待ってて、で一人来て、でその人が回してて、私もうずっとこうやってその辺でこうやって見てて、何出るかなって見てて、であ、ちいかわが出たと思ってあ、ダメだ、これは私もちいかわ持っとるけんダメじゃと思って、次また待とうと思ってで、ね、でまた回してる人がいて、でなんか声かけたんですよ。で、あの何が出ましたって言ったら、なんかあ、なんかうさぎが出ましたみたいな言ってて、でえ、推しですかみたいな、推しいますみたいな、でなんか8割ちゃんが推しなんですよって言ってて、であ、そうなんですかって、
もうでも私8割もう5個目だったんですよね。もう回して5個持ってるから、もうこれ以上8割をもう持っててもさすがに5個は使わんしなと思って、でもなんかさ交換っていうか、うさぎもなんか好きそうな感じで、だからもうこの8割ちゃんあげますって言ってあげて、そうでずっとそこからまた待機して、こうやって、うん、来ないかな、人は来ないかな来ないかな、結局来なくて、今日は帰るかって言って帰って結局何もそうあの推しが出ずに悲しくて帰る。なんか出なければ出ないほど、届かなければ届かないほど欲しくなる。ありがとうございます。そうでもなんか人気らしくて、でもなんかさすがにガチャガチャの店員さんがすっごい私のこと見てて、絶対私不審な人だと思ってなんか気を使って他のガチャガチャも見たりしながら、こうチラッチラッ、えもう何回も店員さんと目が合って、なんかあっみたいな、マークされてる、そうなんかな、他に欲しいガチャガチャでもね、サンリオは結構もう回してるんですよね。で運よくは手に入るんですよ、なんか推しが出るんです。あとミニチュア系めっちゃやったりするけど、G7 開催されてたら捕まっていたかもしれません、職質されて挙動人だ。いや警察官がみんなね帰ったんですよ、なんか警察官がみんないなくなっちゃってちょっと寂しいんですよね。みんななんかあんなに街中歩いたらいたのに、もうみんないないの、もう次の日からいなかったのも、なんか悲しかった、なんかあれみたいな、みんな帰ったのみたいな感じで、そう、挨拶してくれるからね。ありがとうございます。なんかお土産買うのに、なんかそれ聞いたな、お姉ちゃんが言ってたのかな、そう警察官の人もね、お土産買って帰らんとね。ありがとうございます。でもそういっぱいいっぱい来てたから、全国から、そうだよね、足りたかな、もみじまんじゅう、みんないっぱい買って帰っただろうな、足りたかな、売り切れになったんじゃないかな。愛媛見たよ、愛媛県警。ありがとうございます。
なんか G7 開催されてる時になんかお好み焼きとかをそう焼いてる方とかいらっしゃってそのそう、そうでさ S あの瀬戸内 PR 舞台もお好み焼き焼いてたんですよ。 S7 も PR 舞台お好み焼き焼いてたんで勝手にねなんかうわーって G7 も S7 もお好み焼きやーすごいわってシンクロしてたよ。すごいね焼いてたよ私たちも。すごくない？カープソックス履いてた。え、なんか岸田さんが靴下屋のカープの靴下をプレゼントして、そしたら売り切れたみたいななんかニュースになってた気がするなんかそうそう、私の靴下、私靴下ボックス見せたい。いや待って恥ずかしいな靴下ボックス、あのね靴下ボックスがねあるんですけど、もったいなくて靴下が履けなくて、新しい靴下とか、見せて。え、でもそんな大層なものはないと思う。ちょっと待ってちょっとここクローゼットない。うわっ、うえー、かやした。返しました。綺麗にしまってたのに。あ、返したとは、返したってひっくり返したみたいな意味かな。返したってっていう愛媛の方言なのかな、なんかこぼしたみたいな、お茶とかもこうこぼしちゃったりしたらかやしたっていう。お茶かやした、かやした、なんて言うんだろう、わからん。こぼしたとかひっくり返したが正しいかも。何どこの方言なんだろう。広島でも言う。え、そうなんかね、私あんまり気にしたことなかった。西日本なのかな。今のはひっくり返した。ひっくり返した。私のねお気に入りの靴下見せるね、見てハゲータハゲータの靴下、このあの足首の 上のところにハゲータがいるの書いてしょ。ブリューミー、いやこれアンピーがこれのこのこれのねクワッスバージョン持ってて、アンピよく履いてるんですよ。なんか靴のこれちょうどこう履いたら
こう靴履くじゃん。そしたらこう靴の上にこのホゲータの顔が出てくる感じで、アンビーは靴の上からクワッスが出てる。靴下、そうだよ靴下だよ。かわいい。ももちゃん、ココちゃん、トイプートイプー、君みたい、トイプートイプー、かいでしょ。いつも愛用犬なんかもうあの愛用しすぎて毛玉ダマダマになった。あと3分だよ。え、そんなそんな、トイプートイプートイプー犬ばっかり犬ばっかりだ、やばい、終わっちゃうの。穴が開いても捨てれない靴下とかあるの、なんかだからあの指出しながら履く。終わっちゃうよ、え、困る。ちょっと待って、団長呼ぶ。ポンタさん、トールさん、ケンジさん、きなぺこさん、くまねパパさん、坂道 FC さん、マンモスビアさん、福太郎さん、ボンちゃんさん、ピロミーさん、ゆずきちさん、はやりんごさん、りょんきゅうさん、ありがとうございます。おやすみ、おやすみ、おやすみ、ブエー。え、ちょっと本当に明日あるか分かんないんですけど、通知もし行ってしまったらごめんなさいね。おやすみなさい。早く寝て、うん、これ終わった瞬間にこんな またね、またね。唇、あ、唇、ありがとう。ぐんないぐんない。おやおや